はい、入間航空祭02写真集。1はブルーインパルスの動画です。5分間音楽かけます。最後にドジ話を喋っています。私のおやつ袋と座布団がないんだよ。新聞紙の上に座布団とおやつ袋がないよ。見つけた。はい、入間航空祭02でした。